おはようございます。三宅夢工房島です。今日は10月の12日土曜日。台風来てるっていうんで臨時休業にしました。お店でちょっと昨日のやり残し、上りのしまい忘れとかですね、ちょっといくつかお店の方見直ししました。風速60メートルじゃ大変なことが起きてなと思ってですね、ちょっと見直しして動画投稿して帰ります。